フリーアトリエセイへようこそ、セイです。今回ご紹介するのは、悪役令嬢漫画4000。昨今異世界転生と同じく大人気の題材となっている悪役令嬢。知らない方のために基本的な設定をご説明すると、転生した主人公は乙女ゲームや小説のヒロインではなく、ヒロインをいじめ、最後には断罪される悪役令嬢になってしまっていたというものです。ただ最近はこの基本的な設定にもう一ひねり、二ひねり加えた作品が増えています。50作以上の悪役令嬢漫画を読んできた私セイが、多種多様な悪役令嬢作品の中から同作品に厳選してご紹介していきます。1作目は転生悪女の黒歴史です。漫画家は東川明春先生。各戦車の漫画雑誌ララで連載しており、2025年2月時点で15巻まで刊行されています。2025年にはアニメ化もする予定の人気作となっています。悪役令嬢作品はライトノベルが原作の作品がほとんどですが、本作は原作小説はなく、漫画家である東川先生が担当編集者さんと共に作り出した物語です。あらすじです。中学生の時に書いた小説の世界に転生した主人公は悪役令嬢であるディアナになっていました。ヒロインを暗殺しようとしたことで、ディアナはヒロインを愛する婚約者や執事たちから命を狙われます。自分の死亡フラグを折るため、自分が作り出したキャラクターたちを幸せにするために主人公が奮闘するというお話です。この主人公ですが、転生したのは社会人になってから、つまり精神年齢は大人なわけです。そんな大人が中学時代の痛い妄想という名の黒歴史に苦しめられ、読者の共感性周知を誘う作品となっています。シリアスなシーンもありながら、くすっと笑えるギャグシーンもあるところが、白戦車らしい作品だなと思います。おすすめポイントは3点。1つ目は、ヤンデレ要素のあるキャラクターがたくさん登場する点です。ヒロインを敬愛する執事ソルや、ヒロイン第一主義のヒロインの婚約者、ディアナが悪女の頃から嫌な一筋の幼馴染など、数多くのヤンデレ要素のあるキャラクターが登場します。とはいえ、要素があるだけで本当にひどいことをするわけではありません。ヤンデレ要素のあるキャラクターが好きな人はとことんハマるでしょうし、そうでない人も程よく楽しめるキャラクター造形になっています。2つ目のおすすめポイントは、中二病あるあるが満載なことです。各巻の1ページ目や本編中に主人公が中学生時代にしていたことが載っているんですが、これが、やめて、見れない、痛くて見てられないという黒歴史ばかり。この主人公ほどのものは珍しいかもしれませんが、しかし皆さんにも少なからず、親どころか誰にも見せたくないものが家に残っていたりはしないでしょうか。大人の方ほど読んでみたくなる作品かもしれません。最後3つ目のおすすめポイントは、逆ハーレムになりかけたと思ったらハードな展開になる点です。本作でも悪役令嬢作品あるあるがあり、主人公が乗り移ったことで原作とは性格が変わっているヤナに本来敵対するはずのキャラクターがほだされたり、惚れたりします。ただ、本作はそれだけでは終わりません。性格が良くなっているヤナを不審があって、一人でヒロインの命を狙おうとするキャラクターがいるから悪女の演技をしなければならなかったり、みんなに好かれたと思ったら、とある理由で自分が悪事を働いたことにしなければならなくなり、再び命を狙われるようになったりします。恋と魔法の冒険ファンタジーの世界でありながら魔法が使えないヤーナは死亡フラグを折るため、自分が作り出したキャラクターたちを幸せにするため、自分の足で走り、体中を傷だらけにしながら全力で物語を突き進んでいきます。主人公は無事死亡フラグを全て折り、キャラクターたちを幸せにできるのか、関数もあり読み応えのある作品です。2作目は追放悪役令嬢の旦那様です。漫画家は夏セミ先生、原作者は小森キリ先生、キャラクター原案はゆきかな先生です。出版社は白戦社で2025年2月時点で7巻まで刊行されています。原作小説は小説家になろうで連載されていたもので、第4回次来る小説大賞の大賞受賞作でもあります。あらすじです。悪役令嬢漫画4000と言っておきながら、いきなり変わり種となりますが、本作は悪役令嬢が主人公ではありません。本作は男主人公、男視点です。物語は悪役令嬢が婚約者の王子と婚約者の座を奪った女から断罪されるシーンから始まります。主人公は王子の友人枠の一人。
多くの貴族が集まるパーティーで断罪された悪役令嬢を主人公が会場から連れ出します。主人公と悪役令嬢が結婚し、隣国でスローライフを行うというのがメインのお話です。おすすめポイントは3点。1つ目は物語の視点です。あらすじでもお話しした通り、本作は王子の友人枠の一人の視点で描かれます。よくよく悪役令嬢のセリフを読んでいると、彼女は断罪シーンで転生したことを思い出した転生者だということがわかります。主人公の後ろでブツブツつぶやいている独り言だったり、この世界の常識をよく知らない様子から読者にそのことを伝えている点がうまいなと思いました。2つ目のおすすめポイントは、主人公の天才的な開発力です。主人公は転生者ではありませんが、有石というこの世界ならではのものを使ってボールペンやドライヤーを自作する天才的な開発者でした。ただ、王子たちにいいように利用され、お前はノロマだとずっと言われ続けていたため、自分が優秀だという認識はありません。でも悪役令嬢にしたら、転生前の知識もないのに同じものを作ってしまうってどう考えても天才なわけです。この主人公の能力を存分に発揮してもらおうと、悪役令嬢は商人たちと手を組んで商売を行っていきます。尊敬できない王子のためではなく、好きな妻のために開発できることで、主人公がだんだんと明るくなっていく様子も見ていて楽しいです。最後3つ目のおすすめポイントは、主人公と令嬢の恋模様です。悪役令嬢作品だと、王子だけでなく、その友人の騎士や次期宰相も盲目的にヒロインに惚れる逆ハーレムの構図がよくあります。本作も実際に主人公以外はヒロインに惚れているわけですが、主人公は惚れてはいませんでした。転生者である悪役令嬢がモブではとつぶやくシーンがあるため、主人公は乙女ゲームの攻略対象ではないモブキャラだったからかもしれません。主人公は転生者だと思い出す前からずっと悪役令嬢に横連母していました。王子の婚約者だから諦めていましたが、棚からぼたもち、好きな人と結婚できてラッキーと思っているわけです。最初はあまり笑顔がなくひょうひょうとした性格の主人公ですが、悪役令嬢には最初からベタ惚れです。かといっていきなりイチャイチャするわけでもなく、程よい距離感を保ちながら徐々に近づいていく不遇な2人の恋模様に注目です。3作目は悪役令嬢の兄に転生しました。Yes。漫画家は吉松滅先生、原作者は内川博子先生、キャラクター原案はキャナリーヌ先生です。出版社は秋田書店で2025年2月時点で6巻まで刊行されています。原作小説は小説家になろうで連載されています。あらすじです。サラリーマンとして働きながらゲーム実況もしていた主人公は自分が実況していた乙女ゲームの世界に転生します。転生すると子供、しかも乙女ゲームの中で悪役令嬢だった女の子をマーニになっていました。ゲーム実況中、悪役令嬢のかわいそうな結末に同情していた主人公は溺愛する妹の不幸な未来を回避するため奮闘します。おすすめポイントは3点。1つ目は物語の視点です。本作も追放悪役令嬢の旦那様と同じく変わり種で、悪役令嬢ではなくその兄視点のお話です。転生前におもちゃメーカーで働いていた主人公は子供が好きで、妹だけでなく彼女を破滅に導く王子や暗殺者となる子供まで救っていきます。転生者によくあるように高い能力を持っている主人公ですが、その全てを妹のために使っている超シスコンです。2つ目のおすすめポイントは怒ってくれる両親です。妹を思うあまり暴走しがちな主人公ですが、そんな時はきちんと両親が怒ってくれます。公爵夫妻でありながらおごらないこの両親の人柄も作品を魅力的にしている理由の一つだと思います。最後3つ目のおすすめポイントは兄弟の将来が気になる点です。こちらはおすすめポイントというか作品を読み進めたくなる動機ですね。ヒロインのメイン攻略者である王子だけでなく他にも攻略者たちがいます。彼らとどう絡んでいくのか気になります。また乙女ゲームの物語が始まるより前から描いているため、実際に乙女ゲームの物語が始まった時、主人公や妹はどのような振る舞いをするのか気になりますね。悪役令嬢視点の作品であれば、攻略者たちもみんな悪役令嬢のことを好きになる逆ハーレムものとか、攻略者の一人と結ばれるという結末が思いつきます。しかし、本作の視点は悪役令嬢の兄のハーレムものというのはあまり想像できませんし、一体どのような結末を迎えるのでしょうか。兄弟ものが好きな方、ちょっと変わった悪役令嬢作品が読みたい方におすすめです。
4作目はループ7回目の悪役令嬢は元敵国で自由気ままな花嫁生活を満喫するです。漫画家は木野ひのき先生、原作者は飴川東子先生です。出版社はオーバーラップで2025年2月時点で7巻まで刊行されています。原作小説は小説家になろうで連載されており、2024年にはアニメ化も果たしました。あらすじです。物語はもう6回も人生を繰り返している悪役令嬢が7回目のループを始めるシーンから始まります。いつも戻るのは婚約者であった王子に断罪されるシーンです。子供から再スタートであれば断罪されないよう振る舞うことができるかもしれませんが、いつも断罪されるシーンに戻るため断罪されること自体を避けることはできません。そこで主人公はいつも元いた国を離れて商に訳すし、次女や男装騎士などループごとに職業を変えながら様々な人生を送ります。しかしどんな選択をしても必ず20歳になる前に死んでしまうのです。今回始まった7回目の人生では過去のループで自分を殺害した敵国の皇太子にプロポーズされます。絶対に裏がありそうだし、以前自分を殺害した人だしと悩む主人公ですが、彼との結婚はきっとこの人生でしか選べないと思い、皇太子の婚約者となります。過去6回分の人生で得た知識や技術を使って今度こそ20歳以上生きることを目標にする悪役令嬢のお話です。おすすめポイントは3点。1つ目は強くて賢い主人公です。婚約者となった皇太子は常人離れした能力を持った人です。普通の女性であればそんな彼と対等になることはできないかもしれませんが、6回分の人生経験がある主人公は毎回皇太子を驚かせるような行動をとります。きっと皇太子を振り回せるのは主人公だけ。主人公が6回もループしたのはこの皇太子と対等にやり合える能力を身につけるためだったのかもしれません。原作者の飴川東子先生曰く、皇太子のコンセプトはラスボスだそうです。実は主人公のこれまでの死には皇太子が起こした戦争が少なからず影響しています。今回こそラスボスに勝てるのか、主人公の奮闘に注目です。2つ目のおすすめポイントは過去の人生で出会った人々との再会です。過去6回分の人生をしかもループごとに職業を変えながら生きてきた主人公には出会った人々がたくさんいます。彼らはもちろん主人公のことを知りませんが、主人公は彼らの弱みやその先で行う選択について知っているわけです。そういった知識を活用しながら再び彼らと絆を築いていく主人公にワクワクします。最初から過去6回分と分かっているため、他のループではどんな人と出会ったんだろうと妄想を膨らませられるところもいいですね。最後3つ目のおすすめポイントはプロポーズしてきた皇太子の真意です。皇太子は過去のループで必ず戦争を起こしています。元王である父とは不仲でプロポーズをされた主人公も皇太子の国では人質として扱われています。なぜプロポーズしたのか聞いても、ただ惚れただけだと言いますが、それが皇太子の真意であるかは読み進めてもなかなかわかりません。もちろん破天荒な主人公のことが好きだし面白がっているんだろうということはわかりますが、なかなか彼の方針まではたどり着きません。そのことがじれったくもあり、早く続きが読みたいと思う理由の一つでもあります。好きな女性に言われたからといって自分の考えを曲げる人でもありません。下手なことを言えば主人公を遠ざけてしまうのではと疑問に思うような危うさを持った人でもあります。主人公は彼の心を溶かし無事に20歳以上生きることができるのか。一筋縄ではいかないラスボス的な皇太子を相手に7回目の人生を懸命に生きる主人公に注目です。以上、悪役令嬢漫画4000でした。気になった作品はありましたか？これが気になったよとか読んだことがあるよなど感想があればコメントいただけると嬉しいです。おすすめの4作品ぜひ読んでみてください。この動画が良かったなと思う方はぜひチャンネル登録とグッドボタンをお願いいたします。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。